ではまず、こちらですね、総合型選抜についてご説明をさせていただきます。今、画面の方に、3つ丸があって、それぞれ入試名が書いてあると思います。講義方式入試、アンバサダー入試、英語特別入試ということでね、この3つ、成学院大学は総合型選抜取り揃えております。この中から、1つ受験をする方式を受験生の方選んでいただくんですけども、なぜこのように3つ取り揃えているかといいますと、それぞれこの3つの入試ですね、評価する項目はバラバラです。受験生一人一人の、能力、特色ですね、長所、こういったところがそれぞれ発揮できる入試を受けていただきたいということで、いろんな切り口の入試を取り揃えておりますので、ぜひ自分のね、やってきたことを評価できるプラスとなる入試をね、受けていただきたいと思っております。では、それぞれの3つの入試ですね、細かく説明をしていきます。まず、講義方式入試です。はい。こちらはですね、ステップ1からステップ3まで、3つのステップに分かれていきます。字の通り、講義を受けていただく入試になります。まず、画面に出ています、ステップ1ですね。これは大学で行います。受験生の方ですね、1箇所の教室に集合していただいて、ね、図にありますけども、講義を視聴してもらいます。で、ここで、講義ノート作成ということで、試験当日に大学専用のノートの用紙を配りますので、特にノートを持参していただく必要はありません。筆記用具、あとは電子辞書、こちらはですね、持ち込み可としています。講義の中で、専門用語とかですね、少し難しい言葉とか出てきたときに、その言葉が理解できてないと、講義の内容が理解できないというケースもありますので、そういったときは電子辞書などもですね、使って調べていただいて結構でございます。ただし、ここに書いてある通り、外部とインターネット接続ができる機器は不可ということで、スマホ、タブレットなどのですね、そのものは使いませんので、ご注意をください。だいたい講義の時間としては30分を目安に行います。テーマは全学科統一です。学科ごとに講義のテーマが決まっているのではなくて、5学科で全員同じ講義を受けてもらいますので、自分が志願する学科以外のテーマということも当然考えられます。そういった講義でもですね、しっかりキーワード、重要箇所を押さえてノートを取っていただくということが必要になりますので、ぜひね、試験当日、自分の志望する学科とは違うテーマであってもですね、焦らず、講義ね、ノートを取っていただきたいと思います。この講義の後に、15分間、別途時間を取りまして、ノート確認という時間を設けます。ここでは、この後の発表に向けて、ノートを見ていただく、整理していただく時間として当てられる一方を、記入した講義ノートの修正ですね、ちょっと誤字脱字があったんで直しますとか、少しちょっと体裁を整えるために書き直します。こういったことも可能な15分としております。はい。で、この15分確認をした後にですね、いよいよ、ステップ3ということで、発表面接ということで、これはですね、受験生1人に対して、面接官、志望する学科の面接官2人で行っていきますので、1対2の形式で行います。特に発表に関しては、自分が作成した講義ノートは手元に、用意していただいて構いません。暗記をする必要はございませんので、それを見ながら、どんな内容だったか、その講義について、面接官の方にですね、伝える、発表するということになります。時間3分から5分って書いてあります。試験会場にはですね、時計が置いてありますので、今どれぐらい時間が経過したかっていうのは、受験生に分かるように、置きますので、そういった時間を見ながらですね、発表していただくことができます。引き続き発表後、面接に変わります。一旦、お部屋を出てとかではなくて、発表が終わったらそのままの流れですぐ、面接に変わりますので、こちらはですね、自己カタログ、これ最後にちょっとお話しますけど、自己カタログとか、調査書といった書類をもとにですね、受験生の方にいろいろ志望動機、入学後の、ビジョン、卒業後の、意欲、そういったことをですね、確認をさせていただく試験ございます。こちら、セットで大体、15分から20分ぐらいのものになりますので、ここまでのステップ3を経て、
講義方式という入試は終了となります。ですのでしっかりですね講義を聞いてポイントを押さえてノートを取るというところとしっかり大事なところを押さえて発表ができるするということがポイントになってきます。なおこの講義方式の入試なんですけども200点満点の点数で合否判断をいたします。でその200点満点のうちの内訳なんですが面接試験がそのうち100点を占めております。発表とノート、書いたノートも実は採点いたしますのでそれぞれ50点ずつこちらは50点ずつですが面接試験が100点となりますので、しっかりまず面接試験ですねこちらをまずしっかり臨んでいただく取り組んでいただくというのがポイントになってきます。ちなみにノートに関しましては、話を聞きながら記入しますので多少その雑になる殴り書きになるっていうところは、当然承知した上で採点を行いますのでむしろキーワードとかですね大事な箇所はちゃんと書かれているかっていうところがポイントになりますのでぜひ聞き逃さないようにですねノートを作成して、くださいということでこちらが講義方式の入試説明となります。では続いて、アンバサダー入試説明を移ります。こちらの入試はですね、試験内容がですね、実はグループディスカッションを行います。先ほどは発表ということでしたけども、グループディスカッションを行います。で、ここにちょっと少し小さく書いてあるんですけども、課題に対する思考力、判断力、表現力を審査し、と書いてあります。どういうことかと言いますと、課題というのがじゃあまず何かというとこのグループディスカッションのことを課題として挙げるんですけども試験当日の前にですね実は受験生の方にはグループディスカッションの課題を郵送させていただきます。ですから事前にこのテーマが分かった状態で試験に臨めます。自分の考えをですねぜひ事前に準備をしておいてください。で試験当日は、だいたい4人1組でその課題に対してのディスカッションなどを行っていきます。ですから、当日にならないと他のメンバー誰かっていうのはもちろんわからないんですけども、自分自身の、ね、考え方意見とは真逆の意見などをお持ちの方も当然いる可能性があります。そういった時にそういった方々の話を聞いて自分の意見がしっかり主張できるか伝えられるかというところもポイントですし言葉を発するだけではなくて聞く態度とかですねグループディスカッションの参加する態度こういったところもですね、採点の項目にありますので、他の人と共同して一つのテーマについて議論を進めていくっていうことがこの入試のポイントになってきます。でこのディスカッションだいたい30分かけてですね行いますのでこの時間内で、グループの意見をまとめ上げるこういったこともですね、目指していただく入試になってきます。でこのディスカッションの後、個別面接ということでこれは先ほどの、講義方式と同じようにですね、1対2の形式で、行っていきます。内容もですね、調査書自己カタログなどを使った、面接になりますので、しっかりここもですね準備をしてきてください。ですからこのアンバサダー入試はグループディスカッションと面接がその採点対象となり入試となっております。はい。で、総合型選抜最後の、入試になりますが英語特別入試という入試でございます。こちらはですね、英語特別っていう言葉の通り英語の外部試験こちらを活用する入試となっております。ここに英語外部試験活用セファール A2 条とあります。この資格を持っている方が出願ができる入試ということになります。講義方式アンバサダー入試は特にそういう資格等の条件出願基準を求めておりませんがこの英語特別だけはこのセファールの A2 条という資格を求めております。この外部試験を持っている方これの勉強を頑張った方に受けていただきたい入試ということで設定をしております。試験内容は実は面接のみです。推薦入試のようなね、イメージをお持ちだと思うんですけども、ただし、ここに書いてある通り、一部英語による自己紹介をしてもらいますということで書いてあります。なので、日本語の、そのいわゆる面接だけではなくて、英語で
少し話をしてもらう、自分自身のことを紹介してもらうということがこの面接の中にありますので、しっかり自己PR、 自己表現をですね、英語でできるように、まあ、準備をしていただくということが求められますが、あの英語を頑張ってきた、英語のこの外部試験を持っている方という方はですね、ぜひこの入試も検討していただければと思います。なお、そのセファールの A2 の合格証明になる試験一覧ということで、ここに、ちょっとスコアが出ております。A2 以上ですので、いわゆる、まあ、英語実用英語技能検定の、まあ、準2級というと皆さんイメージしやすいと思いますけども、ここにちょっと書かせていただきます。最近は、CSE スコア、いわゆる英語の4技能スコアというスコアで証明が出る試験もあります。この場合は例えば、まあ、準2級としては点数不合格であっても、このスコアが、まあ、1700点以上ですね、スコアとして持っていれば、実は出願かと証明書でできるというのが一つポイントになりますので、まあ、不合格だけではなくて、このスコアというところもですね、しっかり見ていただきたいと思います。ただ1点気をつけていただきたいのは、この出願有効期限2019年4月以降ということで、高校在学中に取得したもののスコアが有効となります。ですから中学の時に例えば英検準2級を取って、まあ、それっきりっていう方はですね、申し訳ないんですけども、もう一度高校在学中に、外部試験を受けて、まあ、英検以外のもちろん試験でも結構なんですけども、スコアを取っていただくという必要がございますので、ご注意いただきたいと思います。こちらの英語特別という入試だけは、英語のセファール A2 というスコアを持っている方のみが出願となりますので、ご注意ください。それでは、続いて自己カタログについてご説明をいたします。先ほど、自己カタログ面接試験のところで、使いますよと話をしました。まずこの自己カタログというのは何かというと、まあ、聖学院大学独自の e ポートフォリオに代わる、まあ、高校生活記録ということで、皆さんの高校でもですね、イベントのこととか行事のこととかいろんな取り組みのことを記録をね、振り返りをつけている方が、いると思います。まあ、ネットで入力なのか、まあ、紙でノートなのか、まあ、それぞれだと思うんですけど、まあ、こういったことがですね、いわゆる高校時代の取り組みとしてですね、我々と大学側としてもしっかり、まあ、見させていただきたいというところで、大学独自の自己カタログっていうフォーマットが実はあります。どのような学校、大学生活を送りたいかという大学生活計画書と、まあ、今までの高校生活でどんなことを取り組んできたかという高校生活記録という2つの書式になっていますというのが1つポイントになります。でこちらはですね、一般選抜以外の入試で全て、使いますので、総合型選抜、学校推薦型選抜などをですね、受ける方は全員、取り組んでいただくものになります。入試によって書式がだいぶ一部異なりますけども、今日皆さんにお見せしているのはこれは総合型選抜の今自己カタログになります。ちょうど、2枚ですね、大学生活計画書と高校生活記録ということで2枚に分かれているんですけども、ここをですね、手書きで書いていただくということを、皆さんにお願いをいたします。この自己カタログはですね、聖学院大学のホームページからダウンロードが今できる状態になっておりますので、ぜひ練習も含めてですね、ダウンロードしてご活用ください。英語特別とですね、指定校推薦は多少今出ているフォーマットではなく、質問形式と異なっておりますので、そちらはぜひホームページの方からですね、内容を確認をして準備をしてください。自分が受ける入試とね、違う入試の自己カタログを提出しないように、こちらもね、注意をしてください。記入に関してはですね、まあ、ここの下にも書かれているんですけども、いわゆるフリクションなどのいわゆる消せるボールペンは使用を禁止しています。必ず油性のですね、消えないボールペンで、記入をしてください。それとよくたまにいらっしゃるんですけど、下書きを鉛筆でねしていただくのは全然いいんですけども、それを消さずにですね、まあ、提出をしてくる方いらっしゃいますけども、ぜひその下書きをもうされた場合はですね、その下書きは消してからですね、提出をしていただくようにお願いをいたします。でこの自己カタログはどんなことを聞きますかということをね、ちょっとこの先ほどのフォームだとちょっと見づらいので、ここに
どんなことを聞きますかということをまとめたんですけども、大学で学びたいこと、まあ、これは面接でも聞くことなんですけども、これを、書いていただきます。あとは勉強以外で取り組んでみたいこととか、卒業後のビジョン、あと高校時代打ち込んだこと、まさにですね、質問、面接で聞くようなことがもう自己カタログに書くものになっておりますね。逆に言うと、この自己カタログをしっかり記入をしていただければですね、十分面接の対策にもなります。ただ自己カタログはこれ提出してしまうので、試験当日は見ながらもちろんお答えすることはできませんので、ぜひ提出する前にまあコピーなどを取っておいて、コピーをねちょっと忍ばせておいて、まあ、移動時間とかね、見ていただいて、まあ、準備ということは可能かと思いますけども、試験場へのちょっと持ち込みはできませんのでね、そこはご注意をいただきたいと思います。はい、それではですね、ここまでが、清学院大学の、入試説明とさせていただきます。ご清聴ありがとうございました。はい、それで、その発表の、後に、まあ、続けて面接、というのがございます。で、面接の部分については、まあ、一般的な面接、まあ、思っていただければいいんですけれども、まあ、志望理由が明確にあるかと、それから将来のイメージについて、しっかりと、まあ、語れるか、そして自分なりの考えを、まあ、話せているかですね、そして高校生活での勉強について、まあ、語れるか、でまた勉強以外の、高校生活、の部分について語れるか、ということで、まあ、皆さんに事前に出していただいている、まあ、自己カタログ、調査書、を面接官が、まあ、もう事前に見て、まあ、その内容に基づいて、まあ、質問をするという形になります。